はい、どうも、おはたみなみちゃんでございます。さて、今回の動画なんですけれども、こちら、ジェムクエスト、こちらのゲームを実況プレイしていきたいと思います。こちらのゲームなんですけれども、もしもマイリトルポニーの世界が呪われてしまったらという設定で進んでいくゲームでございます。果たして呪いのマイリトルポニー、どのようなものなのでしょうか？早速、やっていきましょう！さあ、始まりましたけれども、こいつの名前知らねえな。マイリトルポニーのキャラクターで知ってるのって、レインボーダッシュとか、アップルジャックとか、ピンカミーナとか、よくホラーゲームで出てくるやつの名前を知ってるんだけど、あと、紫ちゃんみたいなやつはいるのは知ってる。でも、こいつも多分名前はあるんだろうね。よくわかんないけど。もう、かわいいな。ガラルポニータみたいな感じでかわいいね。今のところ、不穏な空気はないけど、だんだん怖くなっていくんだろうな、多分な。こっちでいいのかな？なんかさ、こう下に行ったら穴に落ちて死ぬとかそういうのもありそうだから、今のところを素直に進んでみるわ。あ、ジェム。ジェムクエストだもんな。ジェムないと意味ないもんね。ジェム！あ、なんかいる。なんかいるって。なんかいる。おい。サロメちゃん。あ、アップルジャックが死んでる。こいつサロメちゃんにしよう、名前。サロメちゃんに似てるから。おジェムですわー！おバイオですわ。お金持ちですわ。あ、やべ。もう落ちるしかないか、これ。あ、落ちて正解じゃん。あ、落ち、あ、ぶねえ。これも落ち、実は落ちたら正解なんじゃない？ほら、ほらほらほら。あやばい。答え、こっちじゃないのか。やばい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 。なんかやばそう。なんかやばそう。なんか、え、不穏な空気になってる。サロメちゃん、やばいって。サロメちゃん、このままだとやばいって。あー待って。サロメちゃん、死にました。多分、落ちるのは正解じゃなかったみたいですね。なので、次は、その横の道行ってみます。こいつの名前何なんだろう。次死んだらちょっと調べてみよう。この尻尾がくねくねしてていいですね。マイリトルポニー自体は、あんまり見たことないな。あれ、では、あ、思い出した、あ、なんか紫ちゃんのさ、なんか相棒っていうか、しもべみたいなのでさ、スパイクくんっていなかった？熊井元子さんが声優やってる、やつ。そう思い出した、今。下僕みたいなやつ。あいつは何なの、ポジション的には。なんか逃したらやばそうだな。一応取っとこう。こっちで、ちゃんとこっち行ってみよう。ほっ！ナイス！よくやった！え？ You are found me, now me can play forever, 永久に遊べるね、みたいなこと。でもなんか雰囲気変わったな。え？あー！じゃあさっきの道で落ちないのが正解ってこと？オッケー、わかった。マイリトルポニーの名前一覧とかで調べてみるか。ラリティなのかな、こいつは。多分ラリティってやつだと思う。あと、ついでに紫ちゃんはトワイライトスパークルって名前みたい。多分主役かな。あ、ピンカミーナじゃないんだ、こいつ。ピンキーパイって言うんだ。勉強になるな。いや、マイリトルポニーの勉強して何になるんだよって話なんだけどさ。ピンキーパイって言うんだ。ピンカミーナかと思ってた。だってみんな、知ってた？そもそもマイリトルポニーを知らない人の方が多いか。あ、本名がピンカミーナなの？あれれれれれ。知らないことっていっぱいあるね。いやー、そろそろ、ね、アップルジャックが襲ってくるのではないでしょうか。よしよしよし。これ一応集めてた方がいいよね。ジェムクエストっていうぐらいだしね。コレクション要素なのか、それとも、なんだろう。ああ、やばい！やばい！ああ、終わった。ほっ！うまい！びゃあ、うまい！オッケー。一応、ジェム全部取ってはいるけど。ああ、これはまずいな。ああ、まずいな。あ、やばい、ほ、ジャンプ。ほ、
あ、まずい、まずい。あらら、やっちゃった。めっちゃくちゃ情けない声だった。はい、だんだん暗くなってきてない?気のせい?やばいかも。やばいかも。ちょっとみんなやばいかも。このままだと、大変なことになるかも。はぁ、なんか聞こえる。やだ、やだ、やだ、ごめん、ごめんなさい、ごめんなさい。何でもしますから。ちょっと命だけは、命だけは。ちょっと待って、待って、待って、待って。ごめん、本当にごめんって。ごめんって、冗談じゃん。冗談じゃん。本当に、ごめんって。ねえ、本当にごめんって。ごめんって。ごめんやって。本当にごめんやって。ごめん。本当にわかった、わかった、わかった。こう暗くならないで、暗くならないで。わかった、わかった、わかった。あんたの友情。あんたが勝ち。あんたの勝ちだ。あんたに勝ちを譲ろう。よし、あんたに勝ちを譲ろう。なんだ、何が欲しい。金か。金が欲しいのか。待って、命だけは、命だけは許してくれ。命だけは。ああ、やばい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 。死ぬ。ちょ、本当にごめんって。本当にごめんって。わかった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 。わかった。うん。わかった。わかった。ああ、もうわかった。あんたに勝ちを譲ろう。もう本当ダメだ、これ。ロングタイムノーシー。久しぶりーみたいなこと?お久しぶりーふ。あああ、ダメ、ダメ、やばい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 。なにこれ、なにこれ、なにこれ、どうすんの?ぺーえ?これで終わり?なわけないよな。ちょっといろいろ調べてみるか。私は白い馬、私は白い馬、私は白い馬、私は白い馬。いやー、これ多分全部ジェム集めないとさ、グッドエンドなんないんじゃないかな。だからちゃんとその降りるところ考えてやらないとエンディング出せないんじゃないかな。そういうパターンじゃね。ここら辺な気がするけどな。私は白い馬、私は白い馬、私は白い馬。なんかあんのかなぁ。パクった。やべ。どうしよう、パクったな。とりあえず進んでみるか。なんだろう。バグじゃ、バグ?なんだ、なんか変、バグかなんかで出ちゃいました。すいません。すいません、ごめんなさい。なんかバグかなんかで出ちゃいました。洞窟の外に。やった。やった。いいの?横並び。やった。あ、わかった。なにこれ。なにこれ、なになんかシューティングゲーム始まったけど。待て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 。ねえ、どうすんの?クリックで攻撃だって。なるほど、なるほど。いいじゃねえか、戦ってやろうよ、じゃあ。なるほど、これがラスボス戦ってことだな。もうピン。うわー、すげえ被弾。ちょちょ、任せろ、任せろ。こうだな、こう。まあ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 。よし。わえ。あいこれクリアしないことにはってこと?真のエンディングは見れませんよってこと?しゃあねえなあ。いやー、ちゃんと、見極めないといけないね。うめん。よしよしよし。酒芸のプロ、任せろ。酒芸のプロの私に任せるんだ。酒芸のプロの私に任せるがいい。うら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 、もう全部全部うらうらうら全部じゃ。うらうらうら、バリバリアなんてぶち壊してやるぜ。そのふざけた幻想をぶち飛ばす。
なるほど。メテオ自体にはあれなんだね、当たり判定ないんだね。じゃあ別に当たってもいいってことか。おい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 おらおらおら、うまいでしょ、うまいでしょ。これはこ、おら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 、めちゃくちゃうまい。うわ、これいけちゃうんじゃないの。正直初見でやったサンズ戦とかよりは楽かも。あ、バリア割れたんじゃん、完璧。ほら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 、あ、やばい、ちょっと、やいに、いや、一発避けて二発当たるのって良くないもんな。はい、無理でした。はい、ということで今回ジェムクエストでしたが、いかがでしたでしょうか。この動画が面白いと思ったらぜひともチャンネル登録と高評価の方よろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。おっさみ。